これ午前中で電池なくなっちゃうな俺。今何パーですか？今まだ90。もうなくなるかもしれない。うん。これ YouTube に載っけようかな俺。違法になっちゃうかもな。そうなのかな。皆様、本日は東京オートサロン日産ブースにお立ち寄りいただき誠にありがとうございます。まもなくこちらのコーナーで昨年スーパー GT、GT500 クラスで実際に活躍したこちらのモチュロンテック GTR を使ってフィットワーク体験を行ってまいります。普段なかなか見ることができないフィットワークを間近でご覧いただけるチャンスです。また本日皆様の中から数名の方にはタイヤ交換などを実際に行っていただきたいと思います。挙手するか。どうぞ皆様見やすい位置からご覧ください。また恐れ入りますが前方の方は後ろの方も見やすいように腰を下ろしてご覧いただきますようにお願いいたします。この後フィットワーク体験は10時15分から開始いたします。イベント開始まで今しばらくお待ちください。まだか。